Welcome to Superstar Channel. はい、どうぞ。スタート。どうしたんですか？なんかもったいぶってますね。もったいぶってる。もったいぶってないよ。今日はほら。なんです。それ何？チラチラっと、チラチラっと面白いものを手に入れたので、今日は皆さんにね紹介していきたいと思います。さあ、スーパースターチャンネル始まりました。チャンネル登録、高評価、低評価、コメント、いいね、悪いね、シェア、何でもいいから、とりあえずアクションを起こしてください。悪いね。悪いねでもいいんですよ。ぜひよろしくお願いします。で、今日はですね、面白い商品が手に入りましたのでご紹介したいと思います。似合ってる。メガネ。何？メガネじゃないですよ。メガネに似てますけどね。これ何に見えますか？何だと思います？あると便利。2つでワンセット？いや、1個なんですけど。1個？でも形が違うよね。どっち使ってもいいんですけど。へえ。これがね、なんとあの有名な沖縄の D1 ライツドライバーファーストボディ宮里さんのお店で売っているこちらハンガーですね。ハンガー？ハンガーです。この前の奥伊吹でね、まあ残念ながらね、宮里さんはあのいつも通りマシントラブルでリタイアしてましたが。やることがなかったんですからね。僕のところに来てね、これ使ってみいいよって言うからちょっともらってきました。で、これ何ですかって、まあみんなね多分ドリテンとかネットかな見てると思うんですけど、この今ね競技者ロールバーにこれをつけることによってとてもあることが楽になると。何でしょうか？あることが楽、はい、ロールバーってのそうです。ロールバーって、そう、これをこういう風につけることによって何かをかけるってことだよね。まあ何かけてもいいんだよね。何かけてもいいんですけど、まあ、最近こうやっぱね、ハンドルを取れるようにしてる車が非常に多い。これなんでかというと、まあね、ロールバーがね基本的に2本、まあ、クロスだったり平行だったり2本入ってて、まあ、乗り降りしづらいから、まあ、僕みたいなねスリムな人はいいんだけど、ちょっと体格がいい人は乗り降りがしづらいということで、やっぱハンドルを外すわけですよ。うん、だから持ってきたのね。そうそうそう、俺がねあの乗り降りしづらそうにしてるからハンドルを外して、いつもハンドルをねこれ適当に助手席に置いてたんだよ。そうするとこうね移動の最中とかにね暴れちゃったりとか、まあ、どっか行っちゃったりすることもあるな、まあ、あんまないんだけどなくすことがあるから、まあ、これでかけとけばいいんじゃないのっていうことでこれもらいました。で、これが2種類だと。で、こっちがシングル用、こっちはもうハンドルかけてもいいしフェイスマスクかけてもいいし、まあ、何かけてもいいんですが、で、こっちはねダブルです。ハンドルかけてさらにフェイスマスクもかけたい人とか、こう2種類何かかけたい人用に2個ついてるものと1個ものとあるらしいです。詳しくは分からないです。あの置いてってつけただけなんで、詳しい説明はまた今度聞いておきます。で、この穴のサイズもねなんかね2種類あって、こっちが普通のロールバー用で、こっちがねパッドを巻いてあるロールバーの上につける用というふうになってるというふうに言っておりました。若干違うね。はい、ただ今 D1 ライツは基本的にパッドは巻いちゃいけないので、あのね、指定してあるこの指定のこれですね、あの不燃剤のロールバーパッド、こちらを巻かなきゃいけないことになっているので、基本的にはこれ以外の部分は裸になっているので、この大きなやつは使えないです。ということでこれはポイポイとか言って使えないんだもん、俺の車では使えないってことで。で、これめっちゃ簡単ですよ。ここにね六角ネジでこう結構頑丈になってんだね。ただかけてカチャってやるじゃないんだ。結構ね丈夫だよ、樹脂でできてるのか、うん、これで六角で、まあ、これ緩めてもらって、そうするとまあ開くと。へー。で、ロールバーに挟んでネジ締めると、まあ誰でもできますよという商品になっておりますので、まあ早速取り付けてみましょう、うん。で、まあ基本的にね、うん、ハンドルをかけるっていうことは運転席から届く範囲だから、まあこの辺ですよね、うん、につけるのが普通かと。で、こっちロールバーパッド巻いてあって、まあ、こっちも巻いてあるんだけど、なのでちょうどこのライツ号の場合はね最低だねトラブル発生、大事なネジが折ってしまった。ネジがどっか行っちゃったよ。ちょっとまた送っといてや宮里さん
一瞬のうちにどっか行っちゃった一瞬のうちに落ちちゃった。これは分からんぞ。またなんかおったよ。あれあれだ、こんな作りしたやつ。な、どの作りよ。ネジが落ちないように作っとけばいいのに。あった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 。これポロリと落ちやすいように作ってあるからいけない。もう私とのせい。もらっといて、これだよ。もらっといてじゃないよ。これは製品に対するあの改善の余地があるっていうことを。そうね、そしたらこの商品のこいっちゃった。あった。まあ、これをはめて。で、止めるだけ。あれ、でもこれ止めてもスカスカするね。え、ロールバーのサイズとかみんな一緒なの？何種類かあるけど、まあ多分ちょっとスカスカする場合はテープ巻いたりとか、なんか中にクッション入れて一緒に共締めしてくださいっていうことだと思います。そんなことは確か言ってなかったけど。勝手な推測、勝手な推測。これあげるから宣伝しといてよ。そんな感じなの。そうす。なのでこれが欲しいっていう方が万が一いましたら、沖縄にありますファーストボディ宮里さんまで、板電してください。板電。ホームページがあるのかは知らない。どこで売ってるのかも教えてくれないんだよ。僕のとこで売ってるよって言うけど、どうやって買うのよ本土の人は。ちょっと爪が甘いね。あ、でもなんかネジ止めたら結構あれじゃない？あ、こういう感じですよ。あ、いいね。で、普段やっとくと。で、まあこの 2個あるやつはフェイスマスクやったりハンドルかけたり。あんたかけるものあるかい？ないね。まあ別にここにフェイスマスクかけてその上からハンドルかけてもいいんだけどね。あ、まあバラバラにかけた人はこういうのもありますよと。いう画期的な、もう沖縄の人がもうすごい、みんな使っている、みんな使っている。適当なことしちゃいけないね。沖縄装着率ナンバーワン。沖縄装着率ナンバーワンです。これ名前はなんていうか知らないですけど。ああ、商品の名前、商品名もわかんないね。ロールバーにつけるハンガー、沖縄装着率ナンバーワン。バッチリですよ。わかりました皆さん。沖縄行ったら今度見てみましょう。沖縄行ったらね、あの沖縄では買えますんで。もう決してインターネットでは買えないっていう、この今画期的な。インターネットでも買えないの？直接沖縄行って買ってください。なんてこと。あの金ってところにありますんで、ファーストボディメイドとは。金って何？金っていう地域です。あー、沖縄本土の真ん中ぐらいです。ど真ん中ぐらいにあるんで、行ってもらえれば。大きな鉄塔が立ってるんで、その近くですから。はい、金額はいくらぐらいなんですか？適当なこと言っちゃいかない。そうだ、買ってもいいけど金額気になるでしょ、みんな。まず沖縄行くのに片道1万円で、それはまあピーチでもね、ソラシドでエアでも何でもいいですから、あの安い格安航空会社行ってください。で、そこから金までレンタカーを借りて、まず大体5000円ぐらいです。で、これが多分いくらぐらいなんだろうね。適当なこと言ったら怒られるんで。いくらでしょう。高めにいっとくか。3000円。そしたらもっと高かったりして。やべえ、そんなことあるかな。いや、わかんない。それで1000円だったらさ、お得感が出るじゃん。3000円、まあ、ってことは交通費入れると多分往復入れると5万円ぐらいします。ぜひ皆さんどうですか、沖縄のお土産に。お土産、はい、ぜひ行ってくださいっていう商品の紹介でした。はい、はい、詳しくはまた今度聞いておきますんで、値段は多分どっかで買えるんでリンクゲットしておきます。そうだよね、5万円じゃね。じゃあまた何かね、皆さん面白い商品あったら紹介してもらえれば、僕が適当に紹介しますんで。面白おかしく。面白おかしくはまあ受け取りの問題があるんで、僕は面白おかしくやってるつもりなんですが。ああ、そういうこと、はい、じゃあちょっと聞いてきます。はい、じゃあ沖縄で会いましょう。いいの？